彼岸花みたいな。フェザーじゃないけど。正解はあんまり見てないから分かんない。あ、本当に。なんとなくそう。で、マグネシウムを落として、あれ、ちょっと待って。やっほー。あ、意外とでもこれさ、ついた。どう？よし。いいですね。すごいね。夜じゃないからいいのか。そんなことない。でも焚き付け何も使わずにできたのはいいね。レベル上がりましたね。やっぱ木も違うんだろうね。違うね。いや、木が違うのか。木もっていうか木が違うの。やっぱこう杉を割ってとかさ、そうだね。杉をフェザースティック作って絶対燃えやすい。あとうちのさ、朝日もももしゃもしゃにしたし、レベル上がりました。仕事終わりに夜な夜な作ったやつ急に家でむしり出したやつ。今日は松ね、松。海岸のやつね。松も CEO してるね。尖った葉っぱ。ちょっと。シェル。レッツゴー。
風が大敵。投げますよ。準備はいいですか、心の準備は。あ、いい音。あ、いい音。なんかこの丸太がめっちゃいい感じ。切りましたよ。わ、かけたけどね。割れてるしね。もしかしたらこれやったら切っていっちゃうかもしれない。ああ、そうだね。でもバトニング用ぐらいにはちょうどいい。覚えたての言葉すぐ使いたい人。いや、だってバトニングやってんだからバトニング使うでしょ。バトニングとはバトンですよ。これがバトン。へえ。でナイフをこれで叩くとですね。バトンで叩くからなのかは知らんけど、なんかそんなことを YouTuber が誰かが言ってたような気がする。うる覚えな適当な情報。やべえ、超うまそうじゃん。もういいんじゃない、余裕で。どうぞ。ざっす。いただきます。これあ、うまっ。久々のハラミ。うまい。うまっ。めっちゃうまくないこれ。うまっ。トゥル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 シェッホッ。おー、過去一うまそう。前ちょっと硬さもあったけどふっくらだもん。ふっくら系です。中もいけてんじゃないかな。うまそう。あかん。絶対うまい。おチリこげもある。チリ系だったから、チリしっかりしたから、おこげ系もある。おこげ系もある系で。あべ、ちょっと食ったけどうめえ。メスティンスイート。米炊くともうキャンプに夢中よね。
ただきます。どうぞ。うまっ。おいしい？うまっ。自分で炊いたご飯はどうですか？うまっ。トゥルルトゥルルトゥルル、あ、やべえ、うまそう。すごっ。できてますやん。すごっ。シューマイどうぞ。ありがとう。くっついてる、くっついてる。めっちゃいい匂いする。あ、そっか。この壁にくっつかないようにあ、クッキングシートをやるといいよってことね。雑。いただきます。めっちゃうまい。へえ。多分これ醤油でもいけるし、うん。塩コショウでもいける。かっこいいね。あ、いい匂いしてきた。ギャーリック。ああ。ああ。もう。もう。そういうとこあるよね。でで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 でやめろ。まだやり直せる。
したのため息ついてなんかあったの？ちょっとねああ、もしかしてやめろ。うまそう。じゃあ今日はもうアヒージョまでだね。時間的にそうだね。帰りたくなっちゃう。いただきます。ちょっと味。うまい。うまい。あ、美味しい。あ、美味しい。サバ。成功。成功。あ、でもアヒージョって失敗しないよね。はい。失敗の仕方が分かんない。落とせば失あ敗すあ、これね。る。やめろ。